地域情報配信チャンネル取材班所属無人機担当一の前あゆみです。滋賀県大津市にある大津港に来ています。今回はドローンではなく、ここ大津港から琵琶湖汽船クルーズの一つ、期間限定のぐるっと琵琶湖島巡りで琵琶湖の島々を見たり訪れて一日楽しみたいと思います。